本という国に明るい未来はあるのかっていうところ、ちょっと心配になっている方もいらっしゃるんじゃないかなって思うんですね。目覚めているようで逆に眠りの世界にどんどん入っていく人の特徴について、例えばユダヤ人だったり国際金融資本家だったり著名人有名人だったり、あるいは有名企業家だったり、実は日本人はアメリカ人や中国人と比較したときに自分の利益を犠牲にしてでも他人を不幸にしたいと望む傾向が高いという、まさに日本が大変なことになったとしても今うまくいっている人が転落することをどこかで望んでしまっているのかなって、日本人が本当の意味で目覚めるために必要なことです。人生守りに入る人が多くなった結果、この日本という国は衰退することになったんじゃないかと。皆さんこんにちは、サンリンです。今日もありがとうございます。まだちょっと眼瞼下垂の手術後で目が腫れていたりするんですけれども、だいたい腫れのピークは過ぎましたんで、またこのスタイルで撮影していきたいと思います。言うてこの腫れが完全に引くまで3ヶ月はかかるようなんで、ちょっとお見苦しいところはあるかもしれませんが、ご理解いただけると嬉しいです。で、今日はですね、結構シリアスな話というか、今自分はですね、日本という国にちょっとした危機感をね感じていますんで、日本人目覚めようという内容の話をしたいと思います。最近というかここ数年ですね、日本とかね、日本人という民族についていろんな角度から目覚めようとかね、目覚めろっていう話をねしている方々が多いと感じていまして、でその通り日本人は目覚めないといけないなって個人的にも感じることが多いんですけれども、ちょっと僕が思っている目覚めというのと、最近 YouTube なんかでも多い日本人目覚めよう系のね、その方向性っていうのは実は違ったりしますんで、どういう反応があるのか今日の話はね分からない部分はあるんですけれども、今日はですね、日本という国のことを心底考えて、日本人の目覚めって一体何なのかというところをみんなで考えていきたいと思います。で、最近日本結構いろいろやばいですよね。ちょっと前までは失われた20年と言われていたのが、失われた30年にいつの間にかなっちゃっていますし、政治家の裏金問題とかね、今騒がれていますけれども、5年で50億円問題ですかね、あれもね結構ひどい話だし、少子高齢化問題だったり、あとは一人当たりの GDP でどんどんね他国に抜かれていったりですとか、日本という国に明るい未来はあるのかっていうところ、ちょっと心配になっている方もいらっしゃるんじゃないかなって思うんですね。僕自身は日本生まれの日本人ではあるんですけれども、今月末にはですね、オランダからポルトガルに引っ越す予定がありまして、日本を含めると人生で7カ国目の居住国に行くことになります。なので日本以外では東南アジアとかね、ヨーロッパ、アメリカ、中東、こういったところでの生活経験がありまして、それなりに日本と世界を比較するような立場で40年弱ですね生きてきたんですね。だからこそ日本のいいところも悪いところも日々感じながら生活しているんですけれども、そういう立場から見てですね、今の日本はもう本当に瀬戸際に来ているということを感じるんですね。どういう瀬戸際なのかっていうと、日本という国が物心ともに豊かな国に返り咲けるのかどうかの瀬戸際です。向こう数年の舵取りを間違えると、それ以降はもう取り返しのつかないくらい生きづらくて物心ともに貧しい国になってしまうんじゃないかと個人的には懸念しています。で、なんで僕がそう感じるのかっていうところなんですけれども、一番大きいのはですね、外の世界に意識を持っていかれる人がものすごく増えているということがあります。外の世界に意識を持っていかれる人がものすごく増えている、これが僕の危機感の根本的なところにあります。これ言い方を変えるとですね、外の世界に意識を持っていかれすぎて自分の内側に本当の意味でフォーカスをして心のコンパスに聞きながら生きられている人が少ないと、だから日本に対して非常に危機感を感じているということなんですね。この背景なんですけれども、例えば今だったら裏金問題とかね、政治の問題とか、あとは芸能スキャンダル系の話とか、いろいろ話題に尽きないわけですけれども、情報が広がるスピードと量がものすごく増えたということで、今平均的な日本人が触れている1日の情報量って江戸時代でいうと1年分に相当するそうなんですね。それだけ外の世界からの刺激が多い時代になっているので、自分の内側と向き合うことが難しくなっている、自分の心の声を聞く感覚が発達している人がね少なくなってしまっている
ということがあるんじゃないかなって思っています。ここで僕が言っている自分の内側と向き合うっていうのは、自分が今何を感じていて、どんなことを考えていて、そして自分という存在は何が好きで何が嫌いで、どんな価値観を持っているのかをよく知るということです。これはライフコーチ、人生相談屋さん、自己啓発屋さんを10年以上やってきた経験則で確信していることなんですけれども、人生を生きる上で最も攻略しないといけないのは自分なんであって、いくら外に答えを探しても人生って良くなっていかないんですね。こういう仕事をしていると、人生相談たくさん受けてきたわけなんですけれども、人生がパッとしない人、人生が幸せじゃない人、人生の満足度が低い人っていうのは、簡単に言うとですね、自分のことを分かっていない人なんですね。自分の人生を自分で決められない人と言ってもいいと思います。これは僕も人生相談屋さんをする前、自己啓発なんかに触れていなかった、底辺時代のね、自分自身がまさにそうだったんじゃないかなって今感じるんですけれども、自分の人生のことなのにどうしたらいいですかって、人生の選択を人に委ねちゃう人結構多いんですね。これは今までの日本の教育なんかにも原因があると思うんですけれども、とにかく自分のことを自分でわからない、自分の人生なのに自信を持って自分の本心に従って生きるっていうことができない人が非常に多いわけなんですね。だから他人の言うことだったり、他人に流されて生きる人も多くなっていると思うんですけれども、自分の人生に自信を持てない人、自分の人生なのに自分で決められないっていうね、そういう人生のステージにおいては、漏れなく人生の満足度や幸福度が低いですね。でこういう自分の心で感じて、自分の頭で考えて自分の人生を決められない人っていうのが増えてしまったら、それこそ日本は終わっていくんだろうなって僕は思っています。現状、僕の過去10年の経験を踏まえると、自分がどう生きていきたくて、どうしたくて、何を感じていて、何を選びたくて、どんな人間なのかということがわからないから、人生に迷ったり人に流されて人生の被害者として生きてしまっている人が、残念ながらとても多いということなんですけれども、これは元をたどれば、さっき言ったようなね、情報過多の社会になって外の世界の物事に意識を持っていかれる人が増えたこともきっと関係しているんじゃないかなって思っているんですね。このチャンネルではよく、今年2024年から本格化する風の時代、水瓶座の時代の話をするんですけれども、前も言ったんですけれども、水瓶座って情報を司りますんで、風の時代っていうのは情報戦争時代でもあるわけなんですね。なので、これから外の世界の情報にずっと意識を持っていかれる人っていうのは、ますます人生において最も大切な自分という存在とよく向き合えず、リアクティブなって言えば通じますかね、何か外の世界で起きる物事に影響されて、いちいち一喜一憂して時間とエネルギーをそこに費やしてしまって、ますます本来の自分と切り離されて人生迷子になっていくんだろうなって僕は感じているんですね。これは僕の持論なんで、スルーしたい方はスルーしていただいていいんですけれども、よくある日本人目覚めろ系の話って、いろんな種類があるんで、全てとは言いませんが、基本的にほとんど自分と向き合う話じゃなくって、外に自分たちの不幸の原因を見出したりだとか、自分ではない存在に何か救済を求めるっていうものが結構多いんで、僕からしたらそれ自体が日本人が眠っていく話なんじゃないかなって思ったりもするんですよね。今日はね、そんなところにも切り込んでいきたいと思います。ではここからは、これから目覚めどころか眠りの世界にどんどん入っていく人の特徴についてと、それを踏まえて日本人が本当の意味で目覚め、物心ともに豊かな国として返り咲くには、そんな話をしていきたいと思います。ではまずは、目覚めているようで逆に眠りの世界にどんどん入っていく人の特徴について、さっきも言った通り、一言で言えば外の世界に意識を持っていかれる人なんですけれども、その例をいくつか挙げたいと思います。まずは政治や他人のせいにする人ですね。これは分かりやすいかもしれません。確かに冒頭でも取り上げたように、最近日本の政治についてが話題になっていますし、そろそろここから転換点というのは僕も感じているところですし、ここから政治のあり方を新しくしていかないと日本が返り咲くことっていうのはないのかなというふうに、僕も思っています。でも自分の不遇だったり、今自分が報われていなかったり、今自分が不満なのを政治や他人のせいにしてしまっている人っていうのも同時にたくさんいて、こういうメンタリティではいつまでたっても人生のハンドルを自分の手元に持ってくることができないので、なので人生の、被害者のポジションで生きてしまうんですね。
これは心理学の世界でも結構指摘されることなんですけれども、政治でも他人でも環境でもそうなんですけど、自分が満たされないのを外の世界のせいにする状態を依存のステージと呼ぶことがあります。自分が幸せなのかどうかだったり、自分の生き方を外の世界に委ねてしまうという意味で依存ということなんですね。この人生のステージでは人は能動的だったり建設的になれないので、人生を自分の望み通りに自分の力で変えていくことが非常に難しくなります。そして人のせいにする人っていうのは健全な努力をすることもサボってしまいがちです。これは意識的にそう気づいているかどうかは別として、ある意味で自分の不幸だったり不遇を人のせいにしていれば楽なんですよね。なので政治のせいにしたり他人のせいにするようなあり方っていうのは、これは日本人として要注意なんじゃないかなって思います。そういう人が増えると本当にね、国力はどんどん落ちていくと思ってるんですね。僕も昔学生時代とかですね、完全に人生の依存のステージだった時っていうのは、いちいち政治に対して腹が立っていましたし、ああいう質の低い政治をする無能な人たちのせいで自分が損しているみたいなね、そんな気分に、ね、なっていたものなんですけれども、一旦ねその考えを捨てて、どんなに政治家が不正を働いていたとしても、どんなに景気が悪いと言われても、その情報を必要以上に取ることに時間とエネルギーを使うんじゃなくって、自分の人生が良くなることにだったり、自分の夢や願いを叶えるために時間とエネルギーを使うようにした方が、明らかに人生が望み通りになっていったんですね。これは人によっては陰謀論に走ってしまう人も同じだと僕は思っています。陰謀論もいろいろありますけれども、僕が人生をダメにする話っていうのはこういうのだよなって感じているのが、例えばユダヤ人だったり国際金融資本家だったり、著名人有名人だったり、あるいは有名企業家だったり、あるいは米ドルだったりと、何か自分たちが太刀打ちできないような大きな存在に自分たちは搾取されているだとか支配されているというような世界観のものですね。数年前のウイルス騒動の時からこういう世界観の人本当に増えたなって感じるんですけれども、例えばですね、本当にこういうの種類が多すぎて一例でしかないんですけれども、例えばビル・ゲイツっているじゃないですか。ビル・ゲイツがこんな悪いことをしているんだとかね、それを成敗するのがトランプさんなんだとかね、でどっかのセレブや政治家が悪いことをしていて、あいつらは悪いことをしてうまくいってるんだと、でそのうち逮捕されるんだみたいなね、こういう話です。あとはあるいはですね、米ドルが崩壊してマイナー通貨が暴騰してドル支配から解放されるんだとかね、それを機にベーシックインカムになってみんな楽になるんだとかね、100歩譲ってそれが本当になったとしても、こういう世界のリセットとか刺激的な情報を信じる人がすごく増えたんですよね。で僕はこういう自分たちは搾取されている系の世界観の人の話を聞いて思うことなんですけれども、じゃあ仮に世界を牛耳る誰かがいたとしても、それでもですね、人類単位で見てみると年々ひどい死に方をする人は減ってってるし、健康寿命が伸びて平等で便利な世の中になってってるのが数字としては現れている事実なんですね。ユダヤ人ということでロックフェラーとかロスチャイルドとか、そのあたりの人たちがこう牛耳っているみたいなね、世界観で語る人も多いんですけれども、仮にそうだったとしても、その社会でどんどん人類は寿命が伸びてきたし、健康寿命もねもちろん伸びてきましたし、便利さだったり幸福度っていうのは人類全体で見た時に良くなっていってるっていうのが事実だったりもするんですよね。もちろんまだまだ世界には課題が多いですし完璧ではないんですけれども、それでも人類単位で見てみるとより平和な世の中になっていっているっていう事実があるわけなんですね。仮に資本主義社会がその人たちの言う通り搾取の構造だったとしても、世界は平和になっていってるし便利になっていってるし、人類は全体的に見ると幸せになっていっているということなんですよね。今まで人類が享受してきた恩恵の方を見ずに支配されているとか搾取されているっていう見方にばかり意識を向けるのは、僕はバランスが取れていないんじゃないかなって感じています。仮にビル・ゲイツが本当に金の亡者で悪いことをして世界を牛耳っていたとしても、もしそうだったとしても、彼がお金儲けしたいってね心底思わなかったら、今インターネットもないでしょうし、この YouTube もないでしょうし、こんな便利な世の中にはなっていないわけで、全ての物事って表裏一体なんですね。いつも僕言ってますけれども、一つの出来事の中に同じ量のメリットとデメリットっていうのはみんな見えてないだけで必ず共存しているっていうのがこの宇宙の法則なわけです。
でも人生のハンドルを自分の手元に置いていない人っていうのは、そうやって外の世界に敵を作ったりだとか加害者を作って、自分が被害者でいた方が楽なんで、そういう話を信じてしまいますし、自分よりもいい思いをしてそうな人が転落するみたいなね、そういう予言を聞いたら気持ちよくなっちゃったりもするわけなんですね。でもそんなメンタリティの人は人生良くなっていかないわけなんですね。人生の被害者ポジションをキープしてしまっているわけですからね。でこれは最近話題の2025年7月問題があんなに盛り上がっている理由とも実は関係しているんじゃないかなって個人的には思っています。まあ、陰謀論と神話性が高いのが終末論なんですね。終末論っていうのは有名なもので言うと、1999年に外れた、ノストラダムスの大予言なんかがそうですけれども、これもいろんな人がね、いろんなことを言っているんで、別に特定の誰かの話ではないんですけれども、2025年7月に日本に何かしら大きな出来事が起きて、それが災害なのか災難なのか分かりませんけれども、とにかく何か大きなことが起きて、それ以降日本は在り方を変えるというのが、話の大筋ですね。こういう終末論も人生の被害者ポジションの人が信じやすいというのがあります。今までの歴史を振り返ってみてもですね、100年とか、あるいは何十年ごとに世界の終わりが来るっていう予言だったり、この終末論っていうのは流行ってきたわけなんですよね。でああいうのってみんなが普段の人生とかね、普通の生活に飽きてきた頃に流行るというか求められるんじゃないかなって思っています。自分の実生活が自分の夢とかね、自分の願いの実現で忙しければ終末論なんて信じないし、興味も出ないものなんじゃないかなって僕は思っているんですね。というか僕自身がねそうだったかなっていうことなんですけれども、手持ち無沙汰で自分が自分の人生において多くのことを成し遂げるっていうようなね、そんな気がしなかったりだとか、人生退屈だなって感じていた時ほど僕は陰謀論だったり終末論にはまっていたんですよね。ここで日本人としては不名誉な話があるんですけれども、実は日本人はアメリカ人や中国人と比較した時に、自分の利益を犠牲にしてでも他人を不幸にしたいと望む傾向が高いという調査結果があります。これ結構ね最近のものですね。1年前とか2年ぐらい前のやつなんですけれども、日本人はアメリカ人や中国人と比べると、自分の人生が不幸になったとしても他人を下げたいと思う傾向が高いということなんです。他人の足を引っ張りたい願望がどっかにあるということなんですね。これは外国が言ってるっていう話じゃなくて、日本とアメリカと中国の共同でデータを取った際の結果なんですけれども、日本人としてはこれ不名誉なんですけれども、ただ事実は事実として一旦受け止めないといけないですね。このこともですね、やっぱり2025年の7月問題という終末論にこんなにも多くの方が注目してしまっている背景にあるんじゃないかなって思ったりもします。一部の方はこの2025年7月の大災難なのか大災害なのかが起きることで、お金持ちが威張れなくなる社会になっていくというような表現をされているようなんですけれども、多くの方がですね、この言葉にもし響いているとしたら、まさに日本が大変なことになったとしても今うまくいっている人が転落することをどこかで望んでしまっているのかなって感じるところではあります。というのも僕からしたらですね、お金持ちって別に今威張ってないし、さっきの資本主義社会の話とも関係するんですけれども、確かに強欲なお金持ちはいるんでしょうし、お金が原因で戦争が起きてきたっていう歴史もあるんですけれども、でも一方ではですね、お金やお金持ちのおかげで人類の生活がより豊かで楽で幸せなものに変わってきたという事実もあるんであって、これ全てね、解釈のバランスなんですよね。どこを見るかっていう話なんです。陰謀論も終末論も予言もそうなんですけれども、何か自分の力ではなくて外部的な出来事によって世界がリセットされたりだとか、外の世界が変わることで今うまくいってる人が転落して、なんか自分たちが逆転するんじゃないかみたいなね、そこに希望を見出してしまう人が増えると、それはもう捉え方が偏っていますし、全然目覚めの世界ではないですし、日本はこれから危ないよなと感じているんですね。何度も言うようにいろんな話がありますんで、私が見ているものはそんなことないっていうふうにね思われる方はここはスルーしていただいて構わないんですけれども、僕が伝えたい日本人が目覚めろというのは、外の世界に何かを期待したり外の世界に何かを委ねる人生から目覚めろというニュアンスに近くてですね、世界を牛耳っている闇の組織の存在に気づいて目覚めろとかね、俺たち日本人の素晴らしさに気づいて目覚めろみたいな、そういう話では全くないというか、むしろ真逆の方向性です。
僕もいろんなね SNS 発信のコメント欄なんかを見て、今の日本人の精神状態ってねどんな感じなのかなって、その感じるヒントにしていたりもするんですけれども、もう今の世界で自分の手で幸せになったり豊かになったりすることを諦めてしまっているから、終末論とか陰謀論とかにはまっているって方も結構いらっしゃるんじゃないかなとお見受けしていまして、外の世界に意識を引っ張られて眠りの世界に入っていってるのかなっていうふうにも感じるんですよね。もう一つ、眠りの世界に入っていく人、外の世界に意識を持っていかれる人の特徴としては、これは前も取り上げたんですけれども、先民思想に走る人ですね。前も動画で嘘の情報を根拠に日本人であることを誇るコンテンツがあって、まあ、そういうのをね日本万歳コンテンツっていうふうに僕は言ってるんですよっていう話をしたんですけれども、やっぱり最近多いですよね。日本人でよかったとか、日本は素晴らしいですとか、で僕そういうの一つ一つ全てに異論があるわけじゃないんですよ。日本は素晴らしいところたくさんありますし、世界的に見てもいい意味で特殊な部分も確かにあります。そして豊かな歴史もあります。ただアイデンティティがそれしかなくなっちゃってる人も最近は増えているんじゃないかなって思うんですね。日本素晴らしい素晴らしいって言うだけじゃなくって、日本人であること以外に一つでも自信を持てるものがないと、それは本当の意味の自信ではないんじゃないかなって僕なんかは思うわけなんですね。日本人であることとか日本という国について誇ることが一番になってしまうと、はっきり言って国力は落ちていきますし、これが意図しない先民思想の恐ろしいところなんじゃないかなって思ったりもします。それこそ国籍とかね、生まれた場所とか人種とか、そんなものを全て取っ払った先に残る自分という存在、魂としての自分の方が本質なんであって、本来は日本人として生まれたからとかね全く関係ないはずなんですね。自分自身の在り方じゃなくて、自分の国籍だったり人種だったり文化といった自分の外側のことに人生のハンドルを委ねるっていうのは決して目覚めではないんじゃないかなって僕は思っています。なんとなく伝わってれば嬉しいです。日本人目覚めろと言いつつ、眠りの世界に入っていく視聴者さんは少なくないんじゃないかなって感じているんですけれども、まあ、陰謀論もそうだし、2025年問題をはじめとしたこの終末論っていうのもそうだし、あとまあ日本万歳コンテンツもそうだし、政治批判も全て外側の世界のことであって、そういうものに時間とエネルギーを割いている限り、本当の意味で自分と向き合うことはできないし、自分の心に聞いて自分の頭で考えて自分の責任で自らの手で世の中にいい影響を与えていく日本人がどんどん減っていくことになるんじゃないかなって、そういうところをね危惧しているんですね。ではここからは僕が考える日本人が本当の意味で目覚めるために必要なことです。正直できることはたくさんありますので、全部はここで言い切れないんですけれども、要点だけまとめて今日は3つお伝えします。日本人が本当に目覚めるためにやるべきこと。一つ目は、自らの手で自分の人生を望む方向に舵取りすることに忙しくなるということです。自分の人生は全て自分次第で良くも悪くもできるという基本に立った上で、自分は本当はどんな人生を望んでいるんだろう。そんな人生を送るには今何をすればいいんだろう。そんな人生を送るためにこれからどう限りある時間とエネルギーを使えばいいんだろう。こういったことに全集中している人は陰謀論にも終末論にもはまりませんし、政治家のせいにする前に自分の人生が納得のいく形になるように対策をしますし、どんな時代になったとしても自分の願いを叶えていきます。基本的に外の世界に意識を引っ張られる人っていうのは本質的に暇だったり手持ち無沙汰だったりするっていう共通点がありますので、寝ても覚めてもまずは自分の人生を輝かせることに集中する、それで自分自身を忙しくするのが先決なんじゃないかなって思います。外の世界に反応するように生きるんじゃなくって、自分を幸せにすることに忙しい日本人が増えたら、日本は今よりももっと豊かでいい国になるんじゃないかなと思っています。さっきもちょっと触れましたけれども、自分の人生のハンドルを自分の手元に置いていない人っていうのは、外の世界で何かしら大激変が起きることで今まで報われなかった自分が報われるというところに希望を見出してしまうんですけれども、これは外の世界に自分の人生を委ねた生き方なわけですね。でも実際には外の変化があったとしてもなかったとしても、人生は自分の言動や在り方次第ですので、外の世界の変化を待ち望むんじゃなくって、日々自分が望む人生に邁進している人ですね、こういう人が本当は報われていくということになります。
で、これができるようになったら2つ目は他者貢献することですね。これ間違えてはいけないのが、他者貢献という言葉の響きが美しいので、自分を幸せにする前に他者貢献しようとする人が多いということなんですね。これは引き寄せの法則、宇宙の法則の一つですけれども、自分が放ったものが返ってくるという話、皆さん一度は聞いたことがあるんじゃないかなって思いますし、それはその通りです。やっぱり豊かな人は何かしら他人が喜ぶようなことを普段からたくさんやっていますし、この世の中に貢献しているものです。でも自分を満たす前にそうやって他者貢献しようとするとしんどくなってくるし、純粋に与えるっていうことが継続できなくなってくるんですね。誰しも聖人君子ではないので、なのでこういう表現を僕はします。自分の心のコップに水をたくさん注いで、まず自分を満たして、そして水を注ぎ続けて溢れた分を他者に分かち合いすると、そうすると豊かさの循環の源になれますんで、物心ともに豊かになっていくし、それを持続させることもできます。自分自身に普段から優しくして、自分のニーズに応えてあげることですね。これっていうのはやっぱり自分と向き合って自分のことを知っていないとできないわけですけれども、ちゃんとそうやって自分自身幸せを感じられるようになったら、じゃあ今度は他人がどうすれば幸せを感じるんだろうってね、周りの人たちにも目を向けてあげて創意工夫して人の役に立てるようになるっていうことですね。これを聞いてくださっている方、心だけじゃなくて物質的にも豊かになりたい、お金をもっと引き寄せたいって思われている方結構いるんじゃないかなと思うんですけれども、それもこれで叶います。外の世界に何とかしてもらおうとかね、外の世界が変わることで報われようとするんじゃなくって、自分にまずフォーカスをして満たされた分、他人にも何か働きかけて価値を差し出していく、そういう日本人が増えたら日本は確実にさらにさらにいい国になるんじゃないかなって僕は思っています。日本人が目覚めるためにやるべきこと3つ目は、一人一人が責任を持つということです。ちょっとこれ抽象的なんで説明したいと思うんですけれども、日本が衰退してきてしまった大きな理由の一つに、政治家も民間も自ら責任を持とうとする人がとても少なくなったということがあると個人的には感じています。これ言い換えるのであれば、悪者になれる人が少なくなったということなんですね。つまりリーダーになる人がいなくなったということでもあります。例えばですね、分かりやすいんでまた政治の世界の話をしますけれども、何か一つのことを決めたら賛否が出るのは当たり前で、どんなに日本のためを思って行動したとしても必ず誰かから批判されることになります。これは宇宙の法則の観点で見ても当然のことで、どこまで行っても賛成が大きければその分反対も大きくなるし、ファンが多い人はそれだけアンチの質だったり量が大きくなるっていう法則があるんですね。でこれに似たもので、リスクを取らないとリターンもないという法則もあります。批判されるのが怖いとかね、リスクを取るのが怖いからと当たり障りのないことを言ったり、当たり障りのない選択ばっかりしてきた結果、国全体の動きも遅くなってイノベーションが起きなくなってきたっていうのが、この日本が今苦しんでいる原因の一つなんじゃないかなって僕は思っていまして、決断すること、リーダーとして生きるっていうことと、責任を取ることと悪者になることっていうのは全てセットなんです。ここ伝わっていれば嬉しいです。前もちょっと言ったんですけど、数年前のウイルス騒動の時なんかもすごく日本の政策について感じていたことなんですけど、基本すべて他国だったり他者がやったことを踏襲するか、他よりも保守的な政策をすることで批判されないようにしていた企業だったり政治家がとても多かったんじゃないかなって感じています。でもそもそも政治家だけに限らず、日本という国が勝負できない国民性になってしまっているんじゃないかなっていうところもあるんですね。リスクを取ったり悪者になることを多くの方が避ける国民性になってしまったということです。でもこれも政治家とか大企業を批判していても何も始まらないので、やっぱり国民一人一人がリスクを取って自分の決断に責任を持って、時にはその決断のために自分が悪者になるというリーダーとしての自覚を持つしかないんじゃないかなって思うんですね。人生相談屋さんを10年やってきて、人生パッとしない人ってここができていない人だったりもします。悪者になりたくなかったり、リスクを取りたくないから大きな行動に出れないっていう人ですね。こういう人はやっぱり人生展開していかないんですよね。取るべきリスクと責任を取って、一人一人が他人任せじゃなくてリーダーとして生きていくこと、過度に批判を恐れないことですね。どっちつかずの選択を一人一人がして、人生守りに入る人が多くなった結果、この日本という国は衰退することになったんじゃないかと、これは自戒も込めてですけれども、やっぱり感じているんでお伝えしたいなと思いました。
今日の内容いかがだったでしょうか。今日は人によっては聞こえの良くない話がたくさんあったかもしれませんが、これがですね、僕からの日本人目覚めよのメッセージです。日本人であることに誇りを持つとかね、そういう次元の話じゃないんですね。むしろそこからもう目覚めようよっていうね、そういう話になったんじゃないかなと思います。こういう話するのめちゃくちゃエネルギー消費するし気も使いますんで、まあ、毎日できることではないんですけれども、でもやっぱり日本人として伝えたいことっていうのはありますので、これからもたまにこういう話はしていきたいと思います。何か真剣にこの日本という国の今後を考える一つの材料にしていただければ嬉しいです。今日の動画が面白かった、役に立ちそうと思っていただけましたら、ぜひいいねとチャンネル登録もよろしくお願いします。今日も最後まで見ていただきありがとうございます。三輪さとしがお届けいたしました。あなたの大成功をお祈りしています。